ライトセーバーの音、実はプロジェクターの誤作動音から生まれた。スター・ウォーズの象徴ともいえるライトセーバーのブーンという音は、特殊な楽器や電子音ではなく、偶然録音された機械音が元になっている。音響デザイナーのベン・バートが古い映写機とテレビの間でノイズを拾ったことがきっかけ。その偶然が映画史に残る名サウンドを生んだのだ。あなたが驚いた映画の効果音の裏話、知ってたら教えて。